他のところでも使えないって言われなかった。わかるけどね。もう結構です。あなたの代わりはいくらでもいるんですよ。まだいた。うん、そうだら、しやら。Produced by Production Garage. はい。ああまあ。大家都还好吗？嗯，我收到了，谢谢了。没事的，不用担心。真的没事的，工作也快找到了，真的，公司的规模很大，工资也很高，等到真的决定了会打电话给你们的。嗯，那好了。
失礼します。私は呉陽浩と申します。この4年間日本の大学で情報工学を専攻してきました。絞りを教えてください。私が記者を志望した理由は、記者でこそ私が学んできたことが活かせると思ったからです。これからはさらにグローバルな時代です。中国出身ということを強みに。日本人ではなく中国人の君を雇うメリットってどこにあるんですか？デメリットの方が多くないですか？あなたの代わりはいくらでもいるんですよ。実際埋められないよね、文化の差って。あえてあなたを雇う意味が何かあるんですか？他のところでも使えないって言われなかった。頑張ればわかるけどね。もう結構です。あなたの代わりはいくらでもいるんですよ。まだいた。我会努力的。失礼します。私は呉陽浩と申します。よろしくお願いします。Short Drama Channel, an actor's passion for acting. Japan's passionate video and movie distribution website, Channel Garage. Produced by Production Garage.